もピョキングです。今日もトロールコースト一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコース、ハローニューワールドシャープトロールということで、こんにちは、新しい世界へということでしょうか。ご存知の通り皆様、僕はこれまでかなりの数のトロールコースをやってきました。しかしその中で、新しい世界へというトロールコース、何が新しい世界なのか見せてもらおうじゃありませんか。そしてこの僕に、今まで体験したことのない興奮と感動、長いオープニングがいつも長い早くやれよ、遊ぶボタンを押してから喋りなさい。ほら、すももさんが遊んでくれましたってゾウさんどうもありがとうございます。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.97%。 いや、久しぶりの日本人の方のコースだね。海外の方のばっか結構やってるから、オートスクロールですか。開幕派だ。なるほどね、ここは右にダッシュして進めと。そんで僕見えてるんですよね、右にオンオフブロックが隠れてるのが。なんでこのコーラを蹴る、それが合ってるんじゃないんですかね。そしてこのオープニング、この制作者さん、僕と心理戦がお望みのようだ。お望み通り心理戦開始といきますか。数々のコースをクリアしてきた僕、人の心を読むことぐらい造作もないことなんですよ。それじゃあここは乗ると見せかけて蹴る、そしたらすげえバカなことした。じゃあここは入って左に行くでいいのかな。一旦蹴ってみようか。蹴ったらなんか変わるみたいな。うわ、何も変わんないね。ということは入ったままガリガリの中に進めばいいのか。みんな見てて、今からめっちゃかっこいいガリガリの抜け方するから、こっから走ってバネを利用して勢いつけてジャンプ。なんで何もなんないの、台本通りにやってよね。もしかしてさ、ガリガリの中にオンオフが隠されてるみたいな。はいはい、そういうことで、皆さん気をつけた方がいいです。今日見えないところに何かを設置するのが好きなようだ、この制作者さんは。じゃあここは右に行って上。あーね、皆様ご覧になられたでしょうか、この制作者さんのひどさを。桃キャラメルさんという可愛らしい名前で、スタバでありそうなドリンクですけれども、罠はちっとも可愛くないようですね。それじゃあここはキノコを取って、隠しブロックあると思ってた。落ち着け、落ち着くんだ、相手のペースに飲まれるな。このコースはスポーツと一緒だぞ、あのキノコを取って先に滑るっていう感じか。それじゃあここの四角の枠に追っておけば大丈夫。一旦上に逃げておくか、そして下に行く。これが正解じゃないね。もう分かりました、一つだけ怪しいところがある。このワカメの上、このブロックが開くんじゃないのか。開かないな。じゃあ四角のブロックだね、降りながら四角のブロックを叩く。うわ、こっからどうするんだろうね。いや、一番下行けれるんだ、左だけダメっていうことなんだね、この四角の枠は。なるほどね、下の四角の枠を叩けば多分オンオフが発動したんだろうね。はい、それじゃあここは下で待っておけっていう感じだね。そしてこの隠しブロックを叩いてオンオフをしろっていうことでしょう。隠しブロック叩いてもオンオフなんないよ。あ、わかった、バブルだね、バブルがボム兵に着火してオンしてくれてるっていう感じだと思う。それじゃあ進んでいきますか。確か下リフトがあったよね、長いのがさっき少し見えたんだよな。ここは逃げるか勝ち、右に走っていきたいと思います。何にやられたんだ、見えない四角が多すぎる。ここは一旦ジャンプしておけとこうか、そして右ダッシュ。うわ、こっからどうしよう、一旦さ、果てのブロック叩いて右にダッシュ、これでいいんじゃないの。ピンポイントすぎでしょそれは。集中しよう、みんなでエンジン組もう。このコースをクリアすると板チョコアイスが食べれる、あの赤いやつね。そうやって目の前に餌をぶら下げてやったら集中力が発揮すると思います。ここは何もしない。そんなの分かんないよ。そういや、最近コメントでさ、ピヨキングさんが罠に引っかかった時何を言うのか読める気がしてきたっていうコメントがあったんですよ。いや、それなんかね、申し訳ないなと思って、言葉がテンプレ化してきてるってことでしょう。それはちょっと直さないといけないなと思いまして、実況者として。なんで今から引っかかった時、僕言ったことのないような言葉を言いたいと思います。皆さん見ててください、新しいリアクションっていうものを仕入れてきてないです。それはここはどうすればいいんだ。こう、え、何もしないでいいんじゃないの、魚が襲ってきてる、大丈夫。もう一回戻れば、戻さして。それじゃあここに土管があるじゃん、これに入った瞬間もう一回左足一発して戻れっていう感じだったよね、絶対これになってる。そしたら右が開くっていう感じなんじゃないかな。さあ行きましょう、3中間ポイント嬉しい、本当にこのコースの中間ポイントマジ嬉しい。ボスか、これわかんない、ここでドア入るでしょ、そして右にダッシュしてここでキノコを取っておけば先に進ませてくんないのか。じゃあ一旦このドア入るよ、こっちは C 耐久かな。
なるほど、今日は劇場バージョンっていうわけで、しっかりとやってくれな、誰か。借金はいらないよ。あ、このままやらせてくれないよね。そう簡単にはいかないと思います。誰が来るんだ。なかなか長い劇場だったら僕はこのトークカットしたいと思います。犯人は分かってんだよ、しゅうやし。さっきと違うパターンも持ってくるってか。じゃあここはキノコを取ってこの右に抜ける。この状態だったら上のブロック壊せるでしょ。で、ハテナを叩いてどうなるかなんだけど。なるほどね、鉄球が出てきて先に進めるって言うわけで、この状態でいいのかな。チビになるような気がしない。頼む、チビで合ってて。くっそ、素直にキノコ状態のまま入ればよかったな。わざわざチビになる必要なんてなかったね。それじゃあここは右にダッシュ。なるほどね、新しい世界というのがチラチラ見えてきました。そして僕自身も新しい扉が開きそうです。無理じゃないか。無理じゃないか、こんなこれでいけるのね。お前は何を出してくるんだ。絶対何も出してくるんだよ。もし僕の隣に誰か住んでたらさ、警察呼ばれる自信があるね。変な人がいますみたいな。じゃあここは一旦、いや蹴ったら当たるような気がするんだよね。なんで蹴らないでこのままパウを叩いて先に進む。多分これで合ってると思う。あれは蹴ったら多分自殺行為だよ。ここは恋を使用していく。すいません、またピッコさんが出てきてしまいました。ここはすぐにジャンプして中間ポイント取る。あと残り1個、この四角は叩かない。僕は絶対に叩かない。すげえ気になるけど絶対叩かないからね、今回。いや、合ってんじゃないこれ。ほらほら、いや、こんな救済措置ある。こっからもしかしてゴールに続くパターンにいけるみたいな。いや、熱すぎだね、このハテナは。いや、全然いい、全然いい。ちょっとまだ気になるけどね、あの鉄球が何をしてくるのか。いや、まあ全然いいんだけど、こっちが正解なんかな。ちょっと今さ、ここで隠しブロック叩いたけど、何もしないで見る、一旦何もしないで、このめんどくせえことはやめろって。え、それテレサ来てんのか、こっちに。ちゃんと絶対動いてないやんか。頼むって、誰か来てお願い。いや、これ左右連打したらいいのかな。ちょっと左右連打してみるね。そしたら少しずつテレサが来てる説あるよ。ガマ発見しました。もう嫌だ、僕は何もしない。素直に先に進みたいと思います。このまま探索を続けるのは危険な気がする。そしてここは上に行く。そしてファイヤーフラワー取って、下の、いや、スーパーボールフラワーでいいよ。僕はスーパーボールフラワーでも氷を溶かせるんだ。気持ちの問題だよ、こんなのは。ファイヤー。さあ上に行きましょう。無視しといて。うわ、ここは、いや、やっぱ下が正解だよね。合ってる。あ、いや、全然ある。ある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 。いや、まさかの優しいゴールだったね。どうもありがとう。ちょっと待った。上の土管、そして下のドア、気にならないですか皆様。それじゃあ上の土管から入っていきましょう。入れないのか。上の土管入れないんだね。じゃあ下の扉入ったらどこに行くかなんだけど、これ戻った、もしかして救済措置かな。なるほどね、これでもゴールできるっていうわけか。いや、制作者さんの優しさが垣間見えるね。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、ロード・オブ・ザ・アンツということで、そのアリは主ということでしょうか。ごめんね、動画の最初に一発マリオするって言ってたんだけど、このコースマジでやってみたくて、ちょっとやってっていいかな。で、このコース教えてもらったんだけど、アリ兵だけを踏み続けていかなきゃいけないコースらしいんですよ。いや、すごく面白そうだなと思って、過去にそんなのしたことないからさ。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.18%。 アリ兵だけを踏み続けていくって言ったらゴール条件は、やっぱり一回地面から離れたら着地しないでゴールだね。ゴール条件があるのは分かってたからさ、そんくらいは予想ついてた。で、右の羽の生えたアリ兵を踏み続けていくと。いや、違うんだって。思いのほかアリ兵が動くのが早かったからさ。じゃあこのアリ兵を2回踏んで先回りして、このアリ兵を踏めと。うわ、こっからどうするんだろう。下に行ったね。なるほど、ここでアリ兵を踏まなきゃいけないのか。でもさ、ヒップ耐久するっぽいこと書いてるよね。上下上下って書いてるでしょ。多分こんな感じでヒップ耐久して踏むんだろうね。いや、いけるかな。今の矢印のとこめっちゃ遠くなかった。こっからヒップドロップできてないよ。今日お尻不調ですか。今日のマリオはお尻が不調みたいだよ。さっきからかまってるような動作見せてるもんね。じゃあここでヒップドロップキャンセルの、またヒップドロップ。
絶好調だな、そのお尻は。でね、このコースサムネにしたいんだけど、ちょっと見にくいよね、背景が暗いからさ。で、分かりやすいようにしたいんだけどさ、そういうのってやっぱりあんま良くないんかな。あんまりね、詐欺っぽいことは僕もしたくないんですよ。怒られるかなと思って誰に怒られるんだって話なんだけど。いや、なんか印象悪いじゃん、そういうのってさここは壁キックしていいけど、壁キックしてって書いててよ、ここに日本語でさ。このコースさ、めっちゃむずそうに見えるでしょ。その通り、むずいで、ね、いや、言い訳だけさせて。ちょっと待ってね、 3D スキーはさ、あんまりやり慣れてないんだね。ここはヒップドロップして上、トロールコースでもさ、 3D ワールドトロールコースってあんまりないからさ、そのせいかもしんない、やり慣れてないから。はっはっはっ、未来のトレビーが僕を襲ってきてます、誰か助けてください。なるほど、ここでありえん2体を踏んでいく。そうしてどっちに行けばいいんだ、これは分かるか、こんなの。ワンツースリーフォー、ワンツーワン、なんか語呂悪いなワンツースリーワンツースリーぐらいのタイミングで生かしてよ。こっからなんだよな、この下がまだわかんないんだけど。なるほど、アリヘイドットマン、勢いつけていけっていう感じじゃないかな。もうここ3万回はやり直してるね。ここはここが難しいんだよね、こっから。なるほど、いけた。そしてアリさんもいけました。やばいね、 3D ワールドのトロールコースがめっちゃやりたくなってきたね。じゃあここで踏んで、どっちに行けばいいか高いやろ。え、ここどうやって行けばいいの。ここでアリ踏むでしょ。で、この上、いや、なんもないやんね、足場とか壁キックする場所が。こういうのって動画見てる方の方が視野広くなるよね。どうしてもやってる方ってさ、もう目の前のことに集中してって。ここが分かった。すいません、変な声が出てしまいました。まあそんな声も他の実況者にはない魅力的なところの一つということで。さて、問題の場所に来ました。こっから僕は分からないんですよ、どうやって行けばいいんですかね。こっから見、なるほどね、隠しブロックがあるのか。こんなところに隠しブロックなんて設置するなんて、別に見せてもいいやんか、これもう分かった、このコースの全貌が見えたと言っても過言ではありません。最初クリアが35秒ぐらいで、さっきのが30秒ぐらいだったような気がするんですよね。なんでこれでクリアできると思います。あのトゲメットじゃねえや、あの隠しブロックさえクリアできればゴールできるんじゃないんですか。さあ行きましょう、アリエ、僕と共にゴールまで。危ないわめっちゃギリギリだったね。これでゴールするんだ僕は。見ててください、ここで隠しブロックを叩く。そしてこの後はどうすればいい、このドッシンが動く、いけいや、めっちゃ鬼畜だったね、このコース。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。